コロナ禍で婚活市場が非常に厳しい。まあ、その中でさ、みんなどういう婚活やってんの？俺に聞かせてほしいな。うん。俺もね、コロナ禍で、まあ、去年か。うん、結婚したから、去年か。結婚したから、ほんとね、わかるんだよ。もうね、緊急事態宣言出てどこもお店やってないのに相手の親に会わないといけないっていうね、めちゃめちゃ難易度が高い婚活だったから、どこもお店開いてなかったからさ、しかもだいたい何9時ぐらい8時とかに閉まるじゃん。でサラリーマンで会うって相当大変じゃん、それをクリアした俺だからできるアドバイスとかもあると思う。まあそういうのをねプライベートでやりたいね。婚活のアドバイスをプライベートでやりたいね。まあ今日はね、じゃあなんかね、まあその話は置いといて、まあ今ね、まあ、婚活市場がどうなってるかについて話していきます。まあこれね、前から言ってるんだけど、まあ僕の分析通り、やっぱりね、マッチングしにくくなってます。で、婚活自体も、これから衰退していきます。なんでかというと、多くの人がね絶対考えるんですよ。こんな不況みたいな状況になると結婚したいと、特に女性ね、結婚したい、絶対結婚したい、不況だもんって思うんだよ。で不況でその今までの婚活のこの積み重ねっていうのがバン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 出てきて、今まで以上にもっといい人、もっといい人、もっとお金ある人って なっちゃうんだよ。もっとお金あって、もっと気が利いて、もっと優しくて何でもやってくれる人みたいになっちゃうから、おそらく今ね婚活市場って厳しい。女性の理想がこう急にまた跳ね始めてる。僕が婚活してた頃も年収首都圏だったら年収500万以上っていうのは普通だったんだけど、今ね多分500万で聞かないよね、おそらく。聞かないと思います。でしかもねそれ以外の理想も相当高くなって、来てると思います。っていうのもね、やっぱりね、まあ、景気は悪いんだけど、コロナ禍でだけど一部儲かってる人たちってすごい儲かってるんですよ。例えば中小企業の経営者、オーナーだったりとか経営者とか、儲かってる人は儲かってるんで、そうなると、まあ、みんなが儲かってるわけではないんだけど、勘違いするんですよね、女性って。すっごい儲かってる人がね、なんか、ちょっといたら、それを見てね、なんか、そういう人がいっぱいいるんだって、どうしても思ってしまうんで、だから、ちょっとね、きついかなと思います。きついっていうのも、コロナ禍でサラリーマンは給料下がってるのに、その一部、中小企業とか、そういう中では、の経営者とかオーナーは高いと思いますよ、給料が。飲食とか除いてね。飲食とかは厳しいけど、でも飲食でもね、小さい飲食だったらね、助成金というか補助金もらって、人雇わなかったらマイナスにならないからね。そういう人もいると思う。だから小さいところだったら飲食店だったら人雇わなくて助成金もらってた方が得だよねっていう人もいっぱいいると思うけどね。まあそういうのはちょっと今日はちょっと置いといて、まあ婚活でね、正直ね、年収500万きついと思うよ。で女性はね、じゃあどうやったらいい男性をゲットできるか、本当にいい男性ゲットできるかっていうと、これ若さだけなんですよ。若さだから、22歳までだよね。22歳まででも、容姿もね、普通で、容姿も普通で、何もできなくて、もう、バカで、どうしようもなくて、もう22歳までだったらなんとかなる。もう23とか4とかになるとね、もう、ダメかな。っていうのも、高校出た人って18から婚活するからね、今ね。だから、18と22、戦うと18勝っちゃうから、どうしても婚活市場ね、
結構18いるんだよ。うん、みんなね、みんな意外とね、あの大学出てる人とかね、あの社会人の人知らない、あの知らないと思うけど、18歳結構います。だから、18歳に勝とうと思うと、もう22歳の女性が限界じゃないから、だから大卒すぐが限界だと思いますよ。若さで勝つんだったらね。うん。で、25、6になるともう大量に余ってるから、むしろあの男性の方が少ないんだよ、この市場では。うん、っていうのは、男性に対して求められるスペックが高いから。っていうのも、男性はね、最低でも年収450万とか求められるから、まあ、ゆとりくんがね、結婚できないように、年収400万では結婚できないんですよ、男性は。そうなると、数が少なくなってくる。もうそこの限界を知ってる男性は、僕たちは参加しないってなっちゃうから、一般のその市場にね、普通の市場に参加しないってなっちゃうから、だから男性の方が明らかに少ないんですよ。で、某婚活系 YouTuber とかもね、あの男性を取りたいんだよ、うん、女性はね腐るほどいるから、男性ユーザー向けにやってる、うん、あれはね、男性ユーザー欲しいからだよ。だってお金出すの男性だし、男性の方がお金持ってるから、いっぱい使ってほしいし、そうしないと、相談所の利益にならないから、結局ね、男性を集めたいんだよ、みんな。で、女性はね、腐るほどいるから、そんな大したね、なんかやってない、うん、なんちゅうの、募集とか、その営業は やらないんだけど、男性を集めるっていうのが今の一番、業者としてのね、ポイントだと思います。うん、みんなね、男性向けだよね。うん、男性向けになんとかして。女性はね、ちょっとね、やったらね、共感してね、いっぱい入ってくれるんですよ。これ本当の話で。女性ってね、ほぼね、共感だけで、あ、この人私と同じ考えなんだって、じゃあそこの相談所行ってみようかなってなるんだよ。もうそれだけでね。でも男性ってね、なかなかね、そうじゃなくて、感情じゃなくて、あと、論理的なものが必要になってくる。例えば、今何歳で、俺の年収はこれぐらいで、じゃあどれぐらいの女性がマッチングするんだろうとかさ、年収もうちょっと高い方がいいのかな、時期が遅い方がいいのかなとか、そういうのを男性は考えるんで、女性とも全く違います。そのなんか、アドバイザーのね、婚活アドバイザーの人がなんか、がね、言ってることを YouTube で見て、こう、なんか共感してね、入会しましたみたいな人は男性には少ないと思う。うん、女性だと思うよ、ほとんど。男性だってそんなに共感しないから。しないし、男性の方が大変なのし、大変だから、そんなね、なんか、嘘くさい、ね、YouTube 見てね、喜んでるやつはね、ちょっと、あんまり頭良くないなとは俺は思うけどね。し、実際 99% は、実際これ見てもなって思ってるけどね。うん。まあそんな感じかな、正直。まあこれからね、婚活の話またどんどんやっていきます。ぜひよろしくお願いします。